かけた力ってよろしいでしょうね。そうですね、上がりですね。今あの後転飛びで上がりました、はい、ロンダートから。最近はあのロンダートを使った上がり方が流行してますね。もう平均台は全て終わっております。これはつい先ほど終わりましたこのシェフチェンコの平均台を VTR でご紹介。ここはあの宙返り宙返りと続けてたんですけど、今日は種目別を狙ってか抜きましたね、なるほど、後転飛びにしてますね、はい、16歳、150センチ40キロ、非常に表情も、それからこの辺の動きが何でもないようでうまいんですよね。そうですね、非常にあのスピーディーな動きですね。今年の4月ソビエト国内の選手権では7位でした、このシェフチェンコ。これも難しいですね、2回ひねりですね、はい、16歳のこのシェフチェンコ、最後はムーサルトですね。ムーサルトになりましたね。見事な内容でした、このシェフチェンコ。 9.85 が出たわけです。